はい、魔王真帆と申します。それでは2ピックの4戦目やっていきたいと思います。はい、ビショップは意外と厄介、難しいんですけど、あんまりちょっと展開の仕方が一気に展開されると怖いんですけど、それを気をつければまあ大丈夫かな。3ターン目ちょっとやることがないですね。これは大丈夫。でもこっちもやることがないと。ビショップはなるほどこれはやだな。どうしようかな。フローラルフェンサーで展開しても有望なる記事も出しても意味ないので、諦めましょう。66ですよね。これを展開されるのは辛いんで、なかなかうまいですね、相手の方。これどっち進化するのかな。そっちか。8号はでかいですね。これはやっぱりフローラルフェンサーで左のは倒せないんで、これはしょうがないですね。発展ダメージが本体に入るのは結構辛いですけど、ここは仕方ないですね。次6ターン目、出せるカードがなるほど。顔いきますよね。で進化権取ってきますよね。取っといて、こっちもユーモタルキしか出せるものがないのがかなりきついですね。で次ホーリーフレームタイガー、ただレオニダスまで出せれば、レオニダスサタンとか出せればかなりいいんで、次がくのいち、進化取っときますね。なるほど。
気持ち的にはレオニダスまで進化権を取っておきたい気持ちもあるんですが、指揮官がいたら暗殺者は出せてるんですけどいないので、ここは並べていきましょうか。相手に進化権残させてるのはちょっと心配ですけど、どうかな。テミスか。なるほど。でもそれはそれでいいかな。くのいち出してレオニダス出してサタン出してただの影にあらず。ちょっと怖いですけどね。進化圏で何か大型のが出ちゃうとやばそうですけど、まあ猛襲も入ってるんで手に入ったんで、本体9点入っちゃうとさすがに進化されて本体9点はさすがにちょっと見過ごせないですよね。これは致し方ない。あまりに遅い、あまりに遅い。で暗殺者置いときますか。素敵ですわ。大型フォロワー出されても大丈夫なように。でまあテミスないと思うんですけど、まあなんか除去されてもレオニダスなりサタンなり出していけばいいかな。さあ何か悩ましいですよね。やっぱり暗殺者はプレッシャーにはなりますよね。風よ、我が祈りを運ぶのだ。アミュレットないんですかね。あったらアミュレット出してからこれ出しますよね。私が皆さんを支えましょう。進化は多分しなさそうな。あ、しますか。しますか。風よ、我が敵を切り裂くのだ。す今宵はこれに。るのか。レオニダス。さようなら。あまりに遅い。でまたテミス。おお、テミス2枚取ってるとはすごいですね。ただレオニダスの意思が出るんで、これはもうどうしようかな。どうとでもなりますけど、サタンこれでサタンを殺せないと9点画面入って終わりなので、まあ、やっぱレオニダス出せればもう強いですよね。ドキドキしますね。我が祈りを運ぶのだ。私が皆さんを支えましょ1点回復。う。私の負けです。あ、負けですね。
結構怖いですね、ビショップは。扱いづらさはあるんですけど、結構セラフとか入ってられると、長期戦になるとセラフを枯れてどうしようもなくなる時とかあるんで、今回はそれがなかったんで良かったです。では収録時間結構長いんで、今回は4戦だけで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。